ドラゴンのくしゃみで火事になる。ドラゴンさんさっきから不審してるけど、風邪ひいたのかな。大丈夫？ちょっと風邪気味でね、くしゃみが出るんだよ。あらら大変。ドラゴンさんのくしゃみで火事になっちゃった。わわわ、そうちゃうよもう。消防車出動。消火開始。それこっち側も消火完了。助かった。すまん。よかったよかった。あら、髪が焦げた。これよ、ドラゴンさんの風がひどくなると大変だよ。くしゃみで風になっちゃう。よし、救急車を呼ぼう。ドゥルルルルルルル。今度は救急車出動。救急車到着。お待たせしました。もう大丈夫だよ。これでよくなります。救急車。朝、注射は嫌だ。困りましたね。そうだ。あ、UFO。どこ？どこ？今だ。注射。こっちかな。あ、ドラゴンさん大丈夫？だいぶ良くなったよ。暖かくしてゆっくり休んでね。じゃあおやすみ。ドラゴンのくしゃみで火事になるでした。おしまい。秘密の箱庭ご覧いただきありがとうございました。いいねもしてね。チャンネルページにはいろんな動画があるよ。チャンネル登録してまた見てね。じゃあね、バイバイ。ドラゴンのくしゃみで火事になる。おしまい。